今回は警視庁のラブラブカップル高木刑事と佐藤刑事の馴れ初めについて紹介します。コナンには工藤新一と蘭をはじめいろんなカップルがいるけど、高木刑事と佐藤刑事はかなり人気のカップルですよね。そんな二人は2022年の映画でダブル主演を務めることになっていて、その人気はさらに高まっている状況。しかも映画ではなんと二人の結婚式が描かれるのではとも考えられているのです。でも二人はいつから付き合っているのか忘れちゃっている人も多いのではないでしょうか。まずは二人が付き合うまでの馴れ初めを紹介していきましょう。佐藤刑事は警視庁のエース的な存在。綺麗なルックスに仕事もバリバリこなし、警視庁のマドンナでもあります。高木刑事も佐藤刑事に惹かれている一人でしたが、年齢も役職も下のことを気にしていたのか、なかなか積極的にアプローチできていませんでした。そんな中、二人の距離が一気に近づくのがコミックス36、37巻、揺れる警視庁1200万人の人質の回です。このエピソードでは警察と連続爆弾魔の対決が描かれ、高木刑事と佐藤刑事がメインで登場します。それまでなかなか距離が縮まらない二人でしたが、その原因もこの回で明らかになりました。その原因は佐藤刑事の同僚だった松田陣平です。佐藤刑事と松田が出会ったのは3年前のこと。松田は安室さんと同期で警察学校を卒業し、爆弾処理を専門とする部隊に所属。その後警視庁捜査一課の配属となって佐藤刑事と出会いました。松田が佐藤刑事と働き始めて少し経った頃、爆弾魔から犯行声明が届きます。松田は爆弾魔からのヒントを頼りに爆弾が仕掛けられた観覧車にたどり着くことに成功。直前まで爆弾処理班にいた松田ですから、爆弾の解体はお手の物と思われましたが、事態はまさかの急展開。なんと爆弾には爆発3秒前に別の爆弾の場所を知らせる仕掛けがされていたのです。松田は自らが犠牲になることで別の爆発を食い止めることにして、最後のメールを佐藤刑事に送り亡くなってしまいました。松田が命と引き換えに送ったメールによってもう一つの爆発は防ぐことができましたが、メールにはあるメッセージが。それは佐藤刑事に宛てた追伸、あんたのことを割と好きだったぜの言葉。出会って1週間の2人でしたが、佐藤刑事は松田のハードボイルドな生き様に心を奪われてしまい、3年経っても最後のメールを削除することができず引きずっていたのでした。そんな佐藤刑事の心をこじ開けたのが、推理力は今一つだけどとっても優しい心を持つ高木刑事です。高木刑事は3年前に松田の事件を起こした犯人をコナンとの見事な連携プレーで逮捕することに成功。そこから佐藤刑事と高木刑事の仲は急速に発展していき、お付き合いを始めることとなりました。2人が正式に付き合い始めた時期は分かりませんが、コミックス40巻の本庁の刑事恋物語5、また劇場版コナン探偵たちのレクイエムでは2人が仲良く遊園地デートしている姿も描かれているので、おそらくこの辺りから付き合い始めたと考えられるでしょう。佐藤刑事は警視庁のマドンナ的存在。そのため付き合い始めの高木刑事は他の刑事たちから嫉妬の対象にされていましたが、徐々に周囲に認められる仲となっていきました。付き合ったものの全然進展がない新一と蘭のカップルと違い、大人の高木刑事と佐藤刑事カップルはその後順調に愛を育んでいるようです。例えばコミックス64巻の新たな傷跡と口笛の男では、高木刑事が入院している病室で初めてキスシーンが描かれます。またコミックス76巻77巻の命をかけた恋愛中継では高木刑事が人質になる事件が発生。なんやかんやあって間一髪のところで高木刑事は助かりますが、警視庁のみんなにキスをしている映像を見られる超恥ずかしい一幕もありました。せっかく助けられた高木刑事だったけど、嫉妬した性格の悪い刑事から死ねばよかったと言われるなど、警察官の人間性を疑うシーンもありましたね。その他にも2人の進展を思わせるシーンはいくつも登場しています。コミックス82巻招き三毛猫の事件では、少年探偵団と佐藤刑事の会話で、高木刑事はああ見えて寝相がいいとのろけていて、一緒に夜寝ていることが明らかに。ちなみにこの時には愛ちゃんからちちくり合ってる場合じゃないと鋭いツッコミも受けています。同じくコミックス82巻の本庁の刑事物語告白真相では、佐藤刑事があれがないと相談して高木刑事が顔を赤くする描写も。あれが何なのかホピの口からは大人の事情でちょっと言えないけど、このシーンから2人は大人の関係ってことは明らかと言えるでしょう。
全然進展しないどこかの某関西カップルにも見習ってほしいものですね。紹介してきたように高木刑事と佐藤刑事カップルはかなり順調に愛を育んでいる状況。そんな中、二人にはある噂がささやかれています。それは2022年の映画で二人の結婚が描かれるのではないかという説です。2022年の映画は警察学校編で描かれた安室さんの同期5人が登場し、メインは高木刑事と佐藤刑事カップルになることが判明しています。それが明らかになったのは青山先生が描いた1枚のイラストでした。青山先生はコナンカフェを訪れた時にあるイラストを描いていて、その絵では高木刑事が次の映画は僕たちが主役ですと話し、高木刑事に腕を組む佐藤刑事は松田くんたちはおまけよおまけと言っていたのです。2人が主役ってことは分かったけど、どうして結婚が描かれると考えられるのか。そう考えられる理由はかつて青山先生が答えていたインタビューにあります。かつて青山先生は2010年の劇場版コナン天空のロストシップでは怪盗キッドの登場と合わせて高木刑事と佐藤刑事の結婚式が描かれる構想があったとインタビューで答えていたのです。この時は原作との兼ね合いでやめたとのことでしたが、2人が主役を務めると決まった2022年ではその構想が現実のものになると考えられないでしょうか。また他のインタビューではある探偵さんが2人は結婚するんですかと質問、それに対して青山先生はするねとはっきり明言しているのです。2022年の映画はキッドでも平次でもなく高木佐藤刑事カップルがメインというサプライズ。人気で言うと正直なところ安室さんや赤井さん怪盗キッドよりは劣ってしまいます。となると青山先生が前から考えていた2人の結婚が描かれる可能性は十分高いのではないでしょうか。しかも2人の愛はかなり深まっている状況です。そんな中2人が主役を飾るとしたら結婚というビッグイベントが描かれて過去を変えそう。佐藤刑事にゆかりのある松田、高木刑事の教育係だった伊達刑事などが回想シーンとして登場しながら警察学校編の場面が登場する展開になるのではないでしょうか。警察学校編の5人のうち安室さんを除く4人はすでに亡くなっている中、2人の結婚から警察学校組にどうつながっていくのか、2022年の映画を楽しみに待ちましょう。今回は高木刑事と佐藤刑事の馴れ初めについて、そして2022年の映画では2人の結婚が描かれるとする理由を紹介してきました。ホビは次の映画の主役について安室さんと赤井さんのイケメンコンビだと信じきっていたので、高木佐藤刑事の2人ってのはかなり驚きだったけど、青山先生が熱望していたことを考えると結婚する場面が描かれる可能性はかなり高いと言えそうですね。警察学校編の5人はイケメン揃いなのでかっこよすぎて失神しちゃわないように気をつけようと思います。2022年の映画ではどんな内容になると思いますか？皆さんの意見をぜひコメントで教えてください。